昼食はタコのフルコース、お刺身、天ぷら、釜飯など秋の味覚満載です。旬な三原をたっぷり散策していませんか？往復新幹線とお食事代が全てセットで5500円と大変ご乗車ありがとうございました。広島です。お忘れ物のないようお気をつけください。新幹線ご利用の方は階段を上がって新幹線乗り場にお越しください。呉線矢野呉方面広行き3番乗り場です。芸備線下北沢島口方面日吉行き9番乗り場です。西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は快速サンライナー岡山行きです。停車駅は三田、新倉市、倉敷、岡山です。なお、この電車は運転士がご案内いたしますので、切符の乗り口、変更は降りられました駅でお願いいたします。車内のご案内をいたします。お手洗いは一番後ろの車両の前寄りにございます。宇野方面、津山線神奈川津山方面、吉備線日中高松方面にお越しのお客様はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。電車が到着した後、開くドアに手を触れますと手がドアに引き込まれる恐れがありますので、ドアから手を離してお待ちください。小さなお子様をお連れのお客様は特にご注意ください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。終点の岡山です。
まあ